兄上、なぜ拙者が黙って黙って辰之助に討たれてやらねば相ならぬ。討つが武士なら討たれるも武士、そのような馬鹿げた仇討ちの作法、拙者はここで。母がの新八、お前に一言。母じゃが、せめて最後だけは家のために立派な侍らしく。立派な侍らしく。兄上、拙者はな、利比はともあれ奥の孫太夫に挑まれたからこそ尋常の勝負に及んだ。主めての勝負とて構えて卑怯未練な真似はいたさん。卑怯未練なのは侍らしくないのは、黙って拙者に辰之助に討たれてやると言われる兄上ではないか。